いつもありがとうございます。あやめピアノです。最近リクエストでカバンの中身紹介とかをやってほしいみたいな言われたんですけど、ちょっとあんまり中身変わってなくて、まあでもいずれまたやろうかなっていうふうに思ってます。で、今日はですね、演奏のお仕事でちょっと都内とか関東圏ではなくて地方に出張ということで来ています。で、全泊して明日本番なんですけど、スーツケースの中身みたいなのをちょっとやってみようかなっていうふうに思います。今回一泊なので、そんなに大きくないです。で、私今まで自分専用のスーツケースって持ってなくて、なんかまあ持ってなくても今までその遠征もそんなになかったのと、まあことが済んでいた。ドレスもずっとこう背負って持ち歩くことが多かったので持ってなかったんですけど、今回買いまして、ここがね、開けれるの、こうやって開けれて、ちょっとここポケットみたいになってて、2、3泊行けるって言ってました店員さんが。夏なら3泊、冬なら2泊っていう感じで。このスーツケースを買った話がまあむちゃくちゃ面白いんですけど、話してもいいですか？池袋のラビ、山田電機本店で買ったんですけど、店員の女性の方がむちゃくちゃ面白くて、中国人の方だったんですけど、これレジに持ってくんですね。で、年明けのセールの時に買ったので、まあ、1万9000円くらいなのかな、元の定価が。それが9800円まで落ちて買ったんですね。まあ、現品限りだったんです。このファスナーとか全部入念にチェックしてくれてて、中国人の女性の店員さんも、同じものをこの間買ったと言ってて、お、そうなんですね。ちょっと、これはいろいろ話を聞いてみようと思って、じゃあ、何泊ぐらい実際行けるんですかみたいな感じで聞いたら、まあさっきみたいね、夏は3泊、冬は2泊みたいな感じで答えていただいたんですけど、すごいまあ片言の日本語だったんですけど、絶対に海外は無理ね、みたいな感じですごい言ってて。でも韓国に1泊2日とかだったら行けちゃうんじゃないですかって聞いたら、この回答がまあむちゃくちゃ面白くて、ダメよ韓国は。韓国はね、顔のパックとかが安いからすごい爆買いしちゃうから、入らなくなっちゃう、ダメ。理由そこ？でこの人すごい面白いなと思って、なんでか知らないけど話が弾んでしまいまして、でね、このスーツケースむちゃくちゃいいんですけど、この開く部分とは別でもう一個ファスナーがついてて、マチ広げられるのね。それがこうやって広げられるんですよ。でもこの部分ってまあもちろんいい生地だけど、まあちょっと薄いから危ないと。で、これに注意をしてほしいってことをすごい熱弁してくれて、どういうことって聞いたら、これ、例えば飛行機とか航空機内持ち込み可能なんですよ。でもこのマッチを広げちゃうと、まず、その機内の持ち込みの大きさにならないから持ち込みできないよっていうふうに言われたのね。あ、そうなんだって思って。いいこと聞いたじゃん、まず。それで、あとここは生地が薄いから、何かこう刃物とか針とか何かが引っかかって破れて中身が全部出ちゃう可能性もあるからっていうふうに言われて、あ、なるほどと思って。その先が面白かったんですよ。海外の場合は預けたりするかもしれないし、日本は平和だけど海外もっと危ないから、こう切れちゃったってことがあるかもしれない。そういう時はまず空港から出ちゃダメねって言って、なんでって言って、あなたがそこで空港から出てしまったら自己責任になってしまうから、でも空港から出ないでとりあえず訴えれば何かが変わるかもしれない、何かが変わる、言われたんですよ。へーと思って、あんまりこう旅行経験とかもなくって、そう、私ないから、いや、いいこと聞けましたよね。それでいろいろ保証書のこととかいろいろ詳しく説明してくれたんですけど、丁寧にやっていただいて、そんな裏情報まで聞かせてくれて、山田電機の方ってこんなにしてくれるんだと思ったので、絶対その女性だけだよねって。というわけで前置きはここまでにしてですね、長すぎちょっと荷物紹介していきたいと思います。まず一泊なので、そんなに荷物ないです。これはちょっと、さっき買い出してきた3コインズで、なんか、ちょっとスマホスタンドが急遽欲しかったりしたので、いろいろ買い足しました。これはまあ別にいいとして。これはキートスのワックス。はい。化粧するための筆と、あと電気シェーバー。これ、顔剃り。ちょっと体とかもいけるから、これで。脱毛したので、いわゆる T 字の、泡つけるカミソリは、一泊だったらいいかなと思って、大丈夫かなと思って、持ってきてないです。クレイツのヘアアイロン。こちらは化粧ポーチです。最低限な感じです。持っていくのは、下地と、寝る前に顔に塗るのが、兼用できるすっぴんクリームって、バレンチノの V ライターの下地、エレガンスのアイブロウパウダー、
まあ、鼻筋とかも描きますしね。ディオールのハイライト、トゥーフェイスドのシェーディング、バレンチノのチーク、ナーズのお粉、ラネージュのクッションファンデで、ね、マスクにつかないことを優先してラネージュにしました。はい。で、あとさっき買ったんだけど、これ、今日の出張なんですけど、高崎を経由してちょっと別の地方に行ってるんですね。で、さっき高崎に滞在時間4時間ぐらいだったんですけど、行ってたので高崎のちょっとお土産。一応、お洋服ちょっと入れてます。こっちに衣装入れてて、衣装がちょっとここワイヤー入っててしんどいのね。だから、それを、終わった後着替える用で一応入ってます。で、こっちに、衣装と下着とか、まあ、いろいろ入ってるんですけど、タオルとか。うん。まあ、これはちょっと割愛しますね。ドレスだけ見せる。この辺に写真貼っときます。はい、これ明日のドレスです。このスーツケース、ここのね、さっきさ、ここが開くのよって言ったじゃん。これがこの部分になってて、の内側に、なんかね、メガネケースがどっか行っちゃってね、出発の時間になっちゃって、慌ててここにメガネを入れました。はい、メガネがあります。折りたたみ傘、ちょっと気候変わるかなと思ったんで、折りたたみ傘、パック、マスクですね、エリプス、これなんか前回どっか滞在した時の残りがあって、賞味期限大丈夫そうなんで、ヘアオイル代わりのエリプスです。コンタクトの洗浄液で、これトラベル用をこの間たまたまもらったんで、これで使います。なんかこの中に一応メイク落としを、メイク落としってやつは、このオイル、メイク落としのオイルを入れてます。コンタクトの装着液、目薬、コンタクト洗浄液と、コンタクトケース入れてます。バセリンクリーム、制汗クリーム、あとお薬とか入れてます。はい、こういう感じでございます。意外とつまらないでしょ。どうでしょう。あと、ここね、ちょっと寒いかも、ここ思ったんで、ウルトラライトダウンを、さっき着てたんだけど、持ってきてます。このタイプね。持ってきてます。これはね、知ってる人は多いと思うんですけど、折りたたみして、このポーチに収まってしまうぐらいちっちゃくなるんですね。なので、これは持ってきてます。今回、このスーツケース、駅のロッカーとかに預けちゃうことが多かったんですね。ちょっと。多かったので、ここに今回は入れなかったんだけど、手持ちのカバンに、この本番用の靴入れてます。オリエンタルトラフィックの、なんか、すごい、柔らかい、ペダル踏みやすいみたいな、こういう靴。うん、これを入れてます。雪降るかも説出てたんで、今回は、レインブーツで来てます。はい。そんな感じでございました。あとは、初めて来る地方でいろいろ不安だったので、本番用のね、楽譜っていうか、明日使う楽譜、iPad 使わなくなったりとかしたら怖いなと思ったので、事前に紙いただいてたんですよ、紙の楽譜。紙一応持ってきました。何があるかわかんない。明日本番の場所が、近くにコンビニあるかな、ないかな、みたいな。でも、コンビニあったらさ、データでピッてやっちゃえばいいんだけど、ちょっと不安だったので、紙の楽譜。持ってきました。これがね、もう運十曲っていう話になってきたら別に iPad だけでもう諦めるって感じになると思うんですけど、まあ今回は曲が少ないので、っていうのもあるけど、まあ持ってこれるんで持ってきました。はい。というわけで以上が紹介になります。長いのか短いのかこれはよくわからないんですが、こんな感じです。では皆さん、今日も良い一日をお過ごしください。失礼いたします。